ひっ、ババだ。またファングさんの負けですわよね。これで23連敗。ファング弱すぎ。うるせえ。今まではウソン気だったんだ。本気さえ出せば俺はいつだって勝てる。さあみんな、もう一回勝負だ。もうええ加減疲れたわ。旦那、勘弁してえな。何言ってやがる。これからが本番だぜ。早くトランプ配れよ、アポロネス。いやだ。これほど勝負運のない方は初めてですわ。大体あなたは顔に出すぎなんです。そうなの。知らなかった。まったく、これからのことが心配ですわ。こんなことで戦いに勝てるのでしょうか。関係ねえだろ。大体お前は心がババ色だから、ババ抜きにも強えんだ。我が輩も心配になってきた。本当に仲間になってよかったのか。先が思いやられる。確かに不安ではある。なっせうせ、ガタガタ言ってんじゃねえ。俺様を誰だと思ってやがれ。偉大なるファング様だぞ。はっきり言って世界一強い男だ。例えばだ、今ここにドルファの連中がわんさか押し寄せてきても、俺様がまとめて倒してやる。そううまくいくかな。なんや、シャルマン。まとめて倒されるのは君たちの方だ、シャルマン様。だが君たちの集めたフューリーを全て渡すというのなら、命だけは助けよう。まるで強盗じゃねえか。とうとう本性を現しやがったな。俺たちがあっさりフューリーを渡すとでも思ったか。冗談じゃねえ、死んでもお断りだね。いい返事だ。これで心置きなく君たちを抹殺できる。あなた、お一人で私たち全員と戦うつもりですの？いいえ、今では僕にも仲間がいましてね。僕の理想のために喜んで命を捧げてくれる忠実な部下たちですよ。全体突入。こいつらドルファの連中やないか。しかも今かなりの手だれぞろ。油断できぬぞ。てめえ、いつからドルファの手先になりやがったんだ。失礼な言い方はやめてほしいな。僕は人の下につくのは好きじゃない。僕が彼らを率いているのさ。戦闘用意。目前の敵を全て抹殺しなさい。一人も逃してはいけません。そいつはこっちのセリフだぜ。行きますわよ、キュイ。やらせてもらう。アタックエフェクト、シューティングスマッシュ、いくよ。行きますわ。だぁ、貫け。やあ、終わりですわね。因果応報というものですわ。どうだ、思い知ったか。これに懲りたら二度と俺たちの前に現れるんじゃねえ。悪いがそうはいかないな。世界を救うためだ。僕はこれぐらいで諦めるつもりはない。世界を救う？どういう意味よ。それは彼女に聞くことだね。あった、逃げやがった。相変わらず素早い野郎だぜ。彼女に聞けって、ティアラのこと？どうしてティアラに？あんなクソ野郎の言うことをいちいち真に受けてられるかよ。ほっとけほっとけ。これはシャルマン殿、ご無事のご帰還って。しくじったみたいですね、シャルマンさん。そのような不手際、このドルファで許されると思って？誰が許さないのですか。誰を許し誰を許さないか、
決めるのはトップであるこの僕です。違いますか、バーナード。そう言いありません。ですが。彼らの力量は分かりました。この次は間違いなくあの娘を捕らえることができるでしょう。必ずやお願いいたします、シャルマン殿。ええ、分かっています。重大な秘密を教えてくれたあなたに報いるためにも。なんて人、あのような自分勝手、お許しになるのですか、バーナード補佐官。彼の力は今のドルファに必要だ。それ以上の貢献ができるというのなら実力で示すことだな。いや、全くその通りで。実力でですか。ええ、いいですとも、証明してやりましょう。ドルファの連中、もう手段を選ばんようになってきてるみたいだな。ここにまで襲撃してくるぐらいやし。これからは一秒たりとも油断はできぬな。ったく、迷惑なこった。おちおち料理もしてられねえ。ああ、まったくだ。そろそろ本気出すとするか。女神復活の儀式ってやつに取り掛かろうぜ。フューリーの数はもう十分なのですか。うん、そうだけど、集めたフューリーを儀式に使うためにはフェイスドロップってのが必要なのよ。そうでしょ、ファング。そうだったっけか。だったらグズグズしてられねえ。とっととそいつをもらいに行くとするか。って、まるで場所が分かっとるみたいな言い方やな。ああ、任せとけ。俺様は天才だからな。それ、理由になってないと思うけど。いいから黙ってついてくればいいんだよ。